基本的に日本の法律の消防のんで言うと、延焼した部分に関しては責任を負わないっていうのが本質地ですけど、基本的に日本の法律の消防のんで言うと、延焼した部分に関しては責任を負わないっていうのが本質地ですけど、まあ明らかに重過失であったり、まあ明らかにまあ自分が負い目があったりして、ものすごくその悪いことしたなって思う人は、自分のところの保険が下りた時にそれで賄う人も中にはいるっていうこともたまにあります。たまにね、たまに。だから、なんで全員が全員その解体費用、解体代をうち見たるわっていうことは、まあ少ないかな。真ん中の妹の方が持たへん場合、でも延焼した場合は、まあ、妹の方がすいません、燃えました、ほんでこれからうち解体屋さんと探そうと思いました、声かける。声かけるけども、費用はそれぞれが出すっまあそうていうなこと。かな。それもまた大変ですよね、そのお話を持っていくのも。ですよまあ、ね。言うたら、その話するんがやっぱりまあ法律はそうなんかもしれんけどなっていうところから始まって、みんな知らないですからね、そういうの。ね、保証してもらえると思うじゃないですか、隣が燃えたんやから。そこで第一揉めするかなって思そうです、それはもう、プレ揉めですね、それ。もう言うたら、もうトラブルの後始末なんで、まあもう大変は大変、僕らも鉄火場みたいなのを見てきてますからね。もう涙流し泣き崩れてる人らもいっぱいいましたね。お話される時に、例えば弁護士さん入ったりとか、なんか言まわあれるんです入りますよ。もちろん入ります。もちろん入ってきますよ。保険会社に特約とかついてるじゃないですか。そういう方と一緒に話しに行ったりっていう。まあまあもちろん入ってするんですけど、やっぱり当事者同士は当事者同士でやっぱり意思疎通をしなくちゃならないんで、まあ結局ね、まあ火元であと弁護士に全部任せてくださいって隣の人が言うてます言われたら、まあもう余計油に火を注ぐようなもんで、火に油を注ぐんですか、どっちですか。火に油を注ぐ。そうね、セロやってなりますね。だ、備えがあった時にね、もう、まあ、もうじゃあ今日は1時間話したけど、また来週って言うて、もうずーっと長いスパン1ヶ月ぐらいこれになるんですわ。だ、その1ヶ月ぐらいの長いスパンどんよりした気持ちで、ほんでまたあといろんな保険の手続きして、でようやく解体っていうのが2、3ヶ月後っていうのがそんなもんですね。そんなこと聞いたことありますよとか、近隣に使う以上にもっとこう揉めてしまった、さっき火入れ以外に揉めてしまったみたいな、何かトラブル。まあ、火元あるでしょ。火元の家だけ燃えるんじゃなくて、周辺も言うたら延焼して周辺の家も解体するときあるんですよ。だから火元の家だけを解体するんじゃなくて、周辺の家も解体するんです。で、周辺の家を解体するときに どうしても、じゃあ、火元があって、じゃあ周辺の言うたら右左の家もまあ燃えたとしましょうか。真ん中で右左の家も燃えた。で、その時に解体やめいめいでやるよりも、大体一社が大体そこの隣も真ん中も火元も両端もするんです。大体。いやないと、そのもう焼け焦げてぐちゃぐちゃになってるところに、どっちがどのゴミなんかの区別つけへんし、で 一社入っててやった方が割安やし、ただそこでやっぱりみんなの都合で、やっぱり値段が安いところがいいとか高いところがいいとか、いろいろこう、このなんて言うたらいいんですか、火元の人が大体温度取りというか、そういう調整役になってる時が多いですよね。で、そこで安いのがいいわ言うて、もうでたらめな業者を引っ張ってきた時に、あんたんところに任して、またこういうような業者探してきて、どないしてくれんねんって言うて、いや私そんなつもりやなかったんけどって言うて、
あの泣きながら電話かかってきて相談されたことありますね。それはなんでそんなことが僕うちのところに相談があったかっていうと、うちのところにも解体の藍水が来てたんですね、うんうん、で結局うちのところがやっぱり高かったんですよ、うん、解体の工事費が50万ぐらい高かったんかな、うん、で結局50万ぐらい高かって、うん、まあ、総工事費はちょっと、まあ、ちょっとやらしいか言えないんですけど、50万ぐらい高かって、結局その三軒、まあ、火元と右と左と言うたら延焼したやつも全部よその業者がしたんだけど、うん、結局したはいいけど、入ってみたらやっぱりまあ雑い解体をされて、うん、やっぱりその、まあ、延焼して迷惑をかけた人にさらにまた迷惑を追い打ちでかけて、もう立場あらへん言うて泣きながら電話かかってきて、でそれ奥さんになんでそんなんやったらうちに頼んでくれへんかったんって言ったら、値段がちょっと合えへんかってんって、うちは50万ぐらいこんなんやった、今思ったらこんなん高くても今そんなん言うてもう心をえぐられるような思いやる。あとはまああのまあブロック塀とかね、きっちりコンクリートの言うた燃えないもので塀を仕切られてるんやったらいいんやけど、例えば垣根とかあるでしょ、あ垣根、まあ言うた植木ね、植木なんかでも植木1個でもいいじゃん、燃えてるけどやっぱり人との言うた仕切りやから、うん、それまで取ってしもたら言うたらどこがどこの土地なんかわからんようになってしまいますよね。家ボーンと燃えた後に言うたら、そうある程度生焼けのままでも残ってるんやったら、その教会の仕切りっていうのもあるし、うん、だからまあ一つ一つ何でもそうやけど、全部取っ払ってしもたらまあもう元に戻せないんですね。